あれか、さっきよりしんどいけどやばい。やめろってほう。踏まれたよ。やばい、漏れる。お昼まで来たんや、俺ら。バカや。めっちゃ奥。流されてるって噂が。今は耐えてる気がする。
3 more minutes. For 3 more minutes. Wait. How do you spell it? I'm so short. 半径がさ、 こ
最後やばいやん。やばい。これあれしてくれ。何？ペダリング？いや、絶対いや。もうこうやってこう伸びてる。じゃあ伸びてるやん。こうやって。こ
す